んにちは。やあ。え、いいかしら。うん、ありがとう。舞子さん帰ってきたみたいだな。話があるから事務所に戻ってこいってさ。もう帰っちゃうの？ごめん、でも必ずまた来るから。私もまた絶対に。うん、楽しみにしてる。またね。やっほー。舞子さん、人が悪いです。なんで芸能事務所のことを教えてくれなかったんですか？まあまあ、いろんなこといっぺんに伝えて混乱させるのも悪いかなって思って。それより翼ちゃんのレッスン予約入れてきたわよ。レッスン？うん、ダンスと歌をね。翼ちゃんはアイドル、正統派の清純派アイドルね。でもそんな気…慣れろ翼ちゃん。舞子さんのプロデュースの仕方はいつもこんな感じだぜ。事件のことは？残念ながら事件はいつ起こるかわからないのよね。だからとりあえずレッスンしましょう。翼ちゃんはアイドルいけると思うのよね。なんたって舞子さんがビビビって来ちゃったんだから。うちの事務所でアイドルとして活動してたら、キリアに会える機会だって増えるわよ。やります。即答か。即答だ。ちなみに歌とダンスのレッスン、いつきくんも一緒に受けてくるのよ。え、俺もですか？うん、芸能の能力を高めることはミラージュマスターの能力を高めることにもつながるから、いつきくんにも意味があるのよ。それはどういうことですか？ミラージュマスターとしての強さはエンターテイナーとしての力に依存するのよ。エンターテイナーとしての力に？そもそも芸能はね、神事のための舞を源としているの。演者の身に神の力を下ろす、いわゆる神下ろしを目的としていたから。神の力を身に下ろす、ひょっとしてミラージュマスター？ええ、マスターがミラージュの力を使う原理は能の神下ろしに通じるものがあるの。だから歌、演技、楽器演奏、芸術、芸能に関わる技術を。簡単に言っちまえば、エンターテイナーとしてすごいやつはマスターとしても。私たちが表向き芸能事務所をやってるのも伊達や水教じゃ。ま、とにかくもうレッスンの予約2人分入れちゃったし、人生何事もチャレンジよ。初レッスン頑張ってきてね。いつき、翼ちゃん、骨は拾ってやるぞ。なんで七に赴く兵士？それは明日渋谷のレッスン場に行ってからのお楽しみ。フルコース頼んだ。それじゃ今日は解散。
いらっしゃいませ。ジュエリーカラビアへようこそ。さて。
他に何かあるかしら。他に何、また来てちょうだい。いらっしゃいませ。今日はどんな？お買い上げかしら。毎度あり。おかえり。毎度あり。他に用。いかがかしら？どうするの？どうするの？他に用は？またのご来店。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
うん。あなたが…シュラップ!まだ決め…行きますよ。バットの寝具もゲットにジューニーバリー・グッドマン参上せ。あ、オリベ翼です。よろしくお願いします。オーケー翼、私のことはバリーと呼んでください。はい、バリーさん。知ってる人？うん、何年か前にキリアさんのライブにギタリストとして出てたから覚えてる。いろいろな伝説が残ってるんだよ。アメリカの超有名バンドの元ギタリストだ。でもその人もっと痩せてたような。本人なわけないよね。翼、それは私。何キロ太ったんですか？翼。ごめんなさい。気にしないでください。私がファットマンになったのは事実です。ズム、昔の話です。それでは次、そっちのボーイ、ネームプリーズ。青井いつきです。よろしくお願いします。マイクはルーキーにレッスンつけていました。ここに来た子、エビバーディルーキーズ。頑張ります。いい返事ですね。今日の私はやる気十分。通常の3倍速。通常の3倍？別に3。知ってましたか？今日は秋葉で人気アニメ、特典付きの限定版は少しだけ。出遅れるわけにはいきません。はあ。オタクの何が悪い？何も言ってませんよ俺。限定版買えなかったら大絶望。さっさと俺。間に合わなかったら一気にも行列に並んでもらいますよ。わかりました。3倍でいいです。マイコからはスパルタコースでって頼まれましたから、本当は3倍でも足りない。ビシビシいきますよ。何度言えばわかるのです。翼の歌にはスズメの涙ほども魂がこもっていません。そんな歌はクソくらえ。いいですか翼、そつなく歌うだけならレッスン次第でできます。バッ。ないです。今の翼の歌がそうです。それじゃステージに上がる意味なせん。翼はもう芸能人です。お金をもらってパフォーマンスを見せるプロフェッショナル。プロとしての覚悟を持ちなさい。その覚悟がないなら今すぐ。それはダメ。私はお姉ちゃん。翼の都合なんて私知ら。今の翼の歌は自分のための歌です。メッセージが込め。自分のため。メッセージってどうやって歌に。答えを聞いては意味がありません。感じるのです。いつきも翼が言われてるだけと聞き流す。あ、はい。それではワンモートライ。はい。ストップ、ストップ。このまま続けても時間の無駄。アニメ見てた方が有意義ですね。次も私のレッスンを受けたいなら
ディア魔女イロハ見て勉強してきてください。ごめん、イツキ君。私のせいでバリーさんを。気にするなって。矢面に立ったのが翼だっただけだよ。アイドルって大変なんだね。もしかして。うん、よくわかるね、イツキ。まあ、なんとなく。お姉ちゃん、こんなに厳しい世界で生きてたんだな。レッスンも実際のアイドル活動も大変だったのかもしれないけど、そんな素振り、家にいる時はいつも優しくて、テレビで見る姿はキラキラしてて。ああ、やっぱり私、お姉ちゃんと違ってアイドルに向いてないみたい。俺は翼を見てると楽しいよ。だからアイドル結構向いてると思うけど。見てると楽しいって褒められてるのかな。でも元気づけようとしてくれてありがとう。うん、私もうちょっと。あ、お疲れ。お疲れ様です。何大玉では助けてくれ。気にしなくていいわ。それよりさっきあなたの友達とすれ違ったんだけど、大丈夫？ずいぶんへこんでたみたいだけど。バリーさんにレッスンを受けたんですけど、怒られてばかりで。うん、まあそれがバリーの仕事だからね。一番近くであの子の歌を聴いていたあなたはどう思ったの？うまかったと思います。そこまでひどく言われるものではなかったと思う。なるほどね。ねえ、あなたたちは歌手になりたいの？俺は違うけど、まあそんな感じです。そう、歌手の歌は言葉なのよ。え？歌手としての彼女は生まれたばかりの赤ん坊で、だから言葉というものをまだ理解できてない。だけど赤ん坊にだって感情はある。それを伝えるために彼らは泣くでしょ。あ、はあ。だから彼女は泣くように歌えばよかったのよ。その訴えをバリーは絶対に聞き逃さないから。つまりレッスンの前に翼を泣かせればいいと。受け取りなさい。デートの誘い？それは私のライブのチケット。ライブ？あの子と二人で来なさい。そのライブから何を得るかはあの子次第だけど。だけど。いや、何でも。共演相手の剣八代は超一流のアーティストよ。これからマスターとしてやっていくつもりなら。それじゃ、これからリハーサルだから。
ちは。ねえ、あのさ、いつきくん、はい、おさら
聞いてよ。